震災の現場というのはね、筆舌に耐える難きことです。究極のゼロベースだったと思います。売上がゼロになったって、建物が崩壊してたって、何やったって、あの時はまずもっては命があったことのありがたさを考えるんです。しかし現実に戻った時に、売上がゼロはきついです。天災とか災害で事業を失った方々、もしくは事業が本当に苦しくなった方々に申し上げたい。そういう方々において、事業再生の現場では全ての責任を地震のせいにすればいい。自分のせいにしちゃダメです。それは不況も一緒です。円高で不況で苦しんでいる経営者たくさんいます。その方々分かってください。あなたのせいじゃない。しかしながらそこから立て直すことは、自分を見つめ直して事業計画作ることです。見つめ直すのは難しいと思わないでください。簡単なことです。ちょっとだけ勇気を持って行動しだせば見えてくるものがいっぱいあります。